介護士と保育士の夫婦ではレズミカルガスの雑草男ティカン高ちゃんでございます。はい、本日も虹色動画張り切ってやっていきましょう。赤色でさ、情熱ギター弾き語りというわけで、そうです、久しぶりにリズミカルガスオリジナルソングを作っちゃいましょうということで、前回ね、大まかに曲が完成しまして、今回歌詞をね、なんとかもう絞り出して苦手な歌詞をね、久しぶりにね生み出してきましたが、あのそうなんですけど、いつも歌詞むっちゃ時間があるんですよ。そやけど今回はそんな感じでリズミカルガス17年間の思い出をねバーっとね、思いの丈をストレートにバーっとね詰め込むだけでしたんで、あらこれすんなりできちゃいまして、もうそうなんですよ。その歌詞を今から朗読します。朗読して、これを載せたやつをテープに取ってみちこ様に渡して、ピアニカアレンジコーラスアレンジにね、お願いしていきたいと思いますので、はい、タイトル、そう、前回も曲作る時からこれだけは決まっておりました。夫婦全財、これね、はい、ひらがなで夫婦全財、こういうね、歌詞にしました、タイトルにしました。読みます。京田辺のアルプラ近く、じいちゃんばあちゃんのリハビリ施設で、夢かぶれの介護士保育士のなり損ないが出会った、あの日が全ての始まり。マザーホールワンマンできたら、俺は君と結婚したい。可愛くうなずく君の部屋に転がり込んだ。同棲始めて2年が過ぎて、相変わらずの雑草男は近鉄奈良駅路上ライブ、堪忍袋の尾が切れた君の口から涙と一緒にもう別れましょう。正社員になるから、寝ぼけた夢も諦めるから、君を失いたくないから、結婚してください。二人でやればいいのよ、夢も未来もリズミカルガスも。あなたの紡ぐご自慢の歌の魅力はさっぱりわからないけど、やりたきゃやればいいのよ、出産育児に夫婦漫才、ネタ合わせからの大喧嘩の旅、結婚したこと後悔するけど、夫婦で路上ライブ、妊婦がピアニカを吹いて、血のみごベビーカーに入れて、近鉄奈良駅、介護福祉士合格した勢いで、子連れの夫婦デュオ千葉県にやってきました。次女が生まれて4人になって、今では親子で楽しいライブやってます。介護予防ふれあいサロン、幼稚園に学童保育、心も体も頭も地域も活性化、
みんなでやればいいのよ。夢も未来もリズミカルガスも、あなたの紡ぐご自慢の歌の魅力はやっぱりわからないけど、やりたきゃやればいいのよ。子育て、家族に、夫婦ぜんざい。周りの景色は変わってゆくけど、隣にはいつもあなたがいるのよ。ボランティアで各地回って、歌って、笑って、元気になって、スマイルツリーに笑顔が咲いて、夫婦ぜんざい。で、これ、あと次ここで、ね、感想がね、バーっとピアニカのソロがバーっと入るところに、一応なんかそのね、なんや、あの、演歌で、こう、あれあれでしょ。うわ、夫婦のあの、あれあんなやったっけ。女房も泣かす、先や、酒こうてこいみたいな歌、何やったっけ、あれ。何は恋してくれ。なんかありましたよ。ああいう感じで、あの、語りをね、入れようと思ってまして。これはまた、後日。で、まあ、あと、サビが繰り返されて、ボランティアで各地回って、歌って、笑って、元気になって、スマイルツリーに、笑顔が咲いて、夫婦ぜんざい。で、ラララで続けまして、ラララで歌って、夫婦ぜんざい。夫婦ぜんざい、夫婦ぜんざい、二人はぜんざい、夫婦ぜんざいっていうような歌詞です。まあ、どうなることやら。ちょっと構成はね、あの、上下変わるかも、変わると思いますけども、歌詞はこんな感じでございます。もう、恥ずかしさを通り越して、なんか、スッとしました。はい、それでは、続いて、これをテープに取ったのをみつこ様に渡して、さあピアニカアレンジ、コーラスアレンジ、どんなになるんでしょうか。楽しみです。それでは出来上がり、皆さんもね、一緒に見届けていただけると嬉しいです。完成したらリズミカルガスで練習してライブでね、使える曲になったらいいなと思っております。みおとぜんざい。さあ、次のみつこ様にバトンタッチします。お願いします。虹色動画とは、雑草男タカちゃんが大好きな7色に本気で挑戦することによって見事虹色草になるまでの悪戦苦闘の日々をお届けしております。音楽、陸上、シニア、キッズ、自然、筋トレ、そしてリズミカルです。いずれかに興味のある方はぜひともチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。タカちゃんが染まっていく瞬間見逃したらあかんでー。